貫き通すは我が信念。サラダの戦、共に締める。であっては困るぞ。耐えきれん、引かせてもらう。真田の軍略堪能したぞ。南の関を切り、御市城を沈めよ。来る豊臣の天下を示すのだ。急げ。このままじゃお城が全部沈んじゃう。何が何でも堤防をぶっ壊すのよ。泉、ここはあんたが頼りよ。堤防の弱そうなところを破壊してちょうだい。この大掛かりな作戦は堤防に穴を開けられては弱い。この武功を押しとどめる兵力が豊臣にはある。速やかに堤防に群がる敵を一掃せよ。雪村、また強くなったな。急げ。あとは私に。まだの戦、ご覧あれ。地面の水浸し、こっちはお手上げか。坂巻、丹波、お前らの出番だ。この水では敵も進めまい。おかげで堤防を壊す時間はたっぷりあるぞ。幸恵、頼んだわよ。堤防が壊れるまでの間、民を守って。開門。坂戸に取られただと。バカ。今の話だ。あの若者を撃つのか。呪いが進まず壊して。敵将撃ち取ったり。神たちよ、もう少しで帝王は崩れる。あとはお前たちの力で踏ん張ってくれ。彼らは天下の軍、民は手は出せん。全軍帝王より退避。兵の安全を確保せよ。天下の軍というのは厄介なものだ。急げ。返せぞ全軍。
手に分かれて進軍しろ。開門。みんな張り切ってるわね。それなら私は本陣を守る。になるとは。これではこの戦の意味がない。このしょんぼりさんめ、我ら同志がいることを忘れたのか。時は勝て、勝機は十分にあります。力を合わせ敵を押し返しましょう。ここまで共に来てくれたことを感謝する。全軍を市場に突撃し、豊臣の勝利をつかむぞ。海軍相手にどうにか踏ん張ってやがるな。この男もやるようになったじゃねえか。数の勝利か。だが今は共に戦ってくれた皆に感謝しよう。